誰とも関わりたくありません。ラブ柴さん、人間不信で誰とも関わりたくないのですがダメでしょうか。いいと思います。いやいや、カバサはいつもつながりが大切だろう、自主と心が大切だろうって言ってるじゃないか、いつもと言ってることが違うじゃないかって思った人もいるかもしれないけど、人間、人と会いたい時と会いたくない時というのがあります。人と会うというのはエネルギーが必要になります。ものすごく疲れてる時というのは人と会いたくないものです。ですからうつ病の患者さんとか、あるいは脳疲労の状態、うつ病の前の状態、そういったようにお疲れモードの人というのはあまり人と会いたくなくなるものです。あるいは今の方もそうだけど、人間不信ですって言うけども、私はどちらかというとメンタル的にお疲れなのではないかというふうに思うんですね。子供の頃からずっとそうだっていうのなら、それはそういう性格なので落ち込んだり悩んだりする必要はないと思うので、悩んでるってことは最近そうだっていうことなんですね。人とあまり接したくない時に無理して人と会うと疲れます。メンタル患者さんの人におかれましても、あまり症状が良くない状態におきましては、無理して人と会ったり、あるいは飲みに行ったり、ご飯食べに行ったり、活動すると一気に症状が悪くなる場合もあります。なので、あんまり人と会いたくない状態においては人と会わないというのがメンタル的にはいいことなのかなというふうに思うんです。一方で全く人と会わないとどうなっていくかというと、孤立していきます。そして孤独状態になっていきます。お年寄りの人とかが分かりやすいんですけど、人と会わないってことは家から出ないってことになってくるんですよ。コンビニぐらい行きますよってかもしれないけど、お年寄りの人とかは人と会う用事がないとわざわざ出ない。つまり人と会いたくないなっていうところが、結局家から一歩も出ない状態になっていって、運動不足になっていって、認知症が進んできて、あるいは何か病気になってっていう悪循環をもたらすんです。なので1週間に誰とも会わないような生活というのはものすごい不健康な状態になっていくわけです。ですからメンタル疾患の患者さんにおかれましても、例えば2週間に1回は病院に行って先生と会ったり看護師さんとお話ししたりみたいなことっていうのが必要です。信頼できる人、一緒にいて安らげる人っていると思うんですよ。そういう人と時々会っておしゃべりをする。もしあなたが人間不信だとしても、あまりコミュニケーションが好きでなかったとしても、あなたが気心が許せるような、心が解放できるような、思ってることをちょっと話せるような友達というのがもしいたなら、時々会って話したりするというのはとてもいいことです。それはなぜかというと、オキシトシンが出るからです。オキシトシンはリラックスの脳内物質であり、幸せの脳内物質であり、愛とつながりのホルモンでもあります。つまりオキシトシンが出るってことはメンタル疾患が良くなるってことです。傷ついた心が癒されるということです。病気が治っていくということを意味します、ね、なのでそういったことを考えると、無理して人と会わなくてもいいけど、誰とも会わないと余計悪くなっていくので、気心のあった人と時々会うぐらいの頃から始めていくというのがいいのではないかな。本当にね、オキシトシンっていうのは癒しのパワーがあるので、これをうまく使うことができると病気は治っていくと思うんですよ。しかしメンタル疾患の患者さんにおかれましては、とにかく人と会いたくない、誰にも会わない、ここ1ヶ月家から一歩も出てない、ここ1ヶ月家族以外の人と会ってないという人とかが多いわけ。そういう人がじゃあ病気治ってきますかって言うと、やっぱり治んないんですよね。それはね、セロトニンとオキシトシンのパワーを上手に使っていく。セロトニンは朝散歩で出てますけど、オキシトシンは他の人との信頼関係のある交流によって分泌されますので、言語化の勇気と同じなんだけど、勇気を持って他の人とちょっと今度お茶でもしましょうっていうことを言わないと、会う機会っていうのも、ね、ないので、自分から会いましょうねっていうふうに言っていく言語化の勇気っていうのが必要なんじゃないかなというふうに思います。1週間誰も人と会わない、1ヶ月誰とも会わないっていうのはものすごく不健康なので、病気が治らなくなる原因になっちゃいますので、最低限の交流、人との交流っていうものはやっぱり必要かなと思います。今日の動画はいかがでしたか。あなたの感想をコメント欄に書いてみよう。アウトプットで記憶に定着する。